はい、どうもことです。今日はね、コールドレインのエンビーの解説をしていきます。チューニングがドロップ A シャープですね。で、 BPM が、228です。で、この曲ね、まあ、日本の流行とか流行りにとらわれないものすごいラウディーな曲になってるんで、めっちゃかっこいいです。でもね、YouTube の解説動画とか演奏動画も全く上がってないんで、多分ね、そのドロップ A シャープに対応できるギターを持ってる人がなかなかいないんじゃないかなと思って、E から2音3音下げですね。3音下げなんで、まあ、まずいないですね、そういうアーティストっていうのは。まず弦なんですけど、まあ、多分一般的には40とか42、あの弦の太さですね、10の、1弦10、で6弦がだいたい40とか42とか張ると思うんですけど、ドロップ A シャープってなると、まあ多分60ぐらいが推奨ですかね。僕確かこれ54なんで、まあ、54で弾くんですけど、まあ、ちょっとだるんだるんかなって感じなんで、まあ、56、60ならベストだと思います。まずじゃあそんな感じで早速解説していきます。ちょっと雑談なんですけど、コールドレイン、ホープレスからワーナーに移籍してましたね。みんな知ってました？がっつりメジャーなんで楽曲落ち着くかなと思ったら、ザ・コールドレインって感じで、まあ、僕は嬉しいですけどね。もうずっとこの路線で行ってほしいですね。はい、じゃあ早速イントロやっていきたいと思います。オールインからやっていきます。はい、こんな感じなんですけど、まあ注意点、まあ結構たくさんあるんですけど、まあとりあえずゆっくりタブ譜出して弾きます。はい、これはまあ、ここですかね、ここ、ミュートをして、ブリッジミュートの6弦2フレットが間に入ってます。まあ、あとはそうですね、まあ、リズムだけ気をつけて、BPM 落としてゆっくり練習すればいけると思います。じゃあ次、イントロのリードパートやっていきます。まあ、結構綺麗に弾こうと思うと結構練習しないと多分難しいと思います。まあ、僕もね、楽曲と合わせて弾けば全然バレない程度にはなってると思うんですけど、やっぱりね、単品で弾くとね、やっぱりアラがバレるというか。じゃあちょっとゆっくりやります。結構難しいと思います、これ、スライド全部スライドでつないでるんですけど、結構慣れるまでこうオーバーしたり、なんか詰まって足りなかったりするんで、まあ指の力結構抜いて強く押されちゃうとスライドがやりづらくなるんで、まあ、必要最低限の力というか、本当に添えるだけぐらいの感じでやれば、狙った場所までスライドしやすいです。でも困った時の最終手段、このフィンガーイースを使えばね、いけます。
またちょっと雑談なんですけど、僕ずっとこれこっちにギターに振ってたんですけど、これ多分ね指に振った方がいいです。少量でしかも指板が傷まないんで、指に振ってこう弾く部分になすりつける感じで、はい。あとまあリズムですね、これだいぶリズムが難しいので全部裏で取っていく感じなんで、これはもう完全に遅いテンポからやっていかないと難しいと思います。はい、じゃあ次、まあその次はまあ、6弦4フレットパワーコードの解放が続いて、次の、リフですかね、やっていきます。はい、じゃあゆっくり弾いてみます。はい、これはまあ手癖にしてしまえば結構簡単なんですけど、6弦1本だけ弾いてます。ここが、4弦の4フレットですね。でまあそこまでコピーする必要もないと思うんですけど、1周目が2周目でちょっとこの若干多分チョーキング入ってるんで多分そこまでしなくていいと思うんですけど、まあ完コピを目指してる人はねぜひ取り入れてください。あ、まあそうですね、ピッキングハーモニクスが入れたらかっこいいかもしれないです。はい、まあお好きな感じで。で、次サビ前まで行ったんで、最後サビやります。はい、ここは全部パワーコードですね。ちょっとタブ不省略のためにここは口で説明します。ダウンチューニング、ドロップチューニングしているパワーコードなんで指1本でいけます。この3つ、654の縦3つを押さえるだけです。はい、この全部この押さえ方で、最初の音が4フレット、次が2フレット、次が開放、2フレットに戻って、ここなんですけど多分、4弦の7フレットが足されてる感じの音だと思います。っていう感じですね。ほんで最後開放、この最後が5弦の5フレットと7フレットのパワーコードです。ここは5弦なんで普通のいつものパワーコードの押さえ方です。はい、じゃあ今回はこんな感じで終わります。結構難しいかもしれないですけど、まあ、練習すれば絶対できるんで頑張ってみてください。僕もねちょっと練習不足なんであんまり綺麗に弾けなかったですけど、もうちょっと頑張りたいと思います。はい、じゃあチャンネル登録よろしくお願いします。あと下の概要欄にツイッターとかもあるんで、よかったらフォローお願いします。ではまた。